ここで、先ほど戻りますけども、台風が来たけど、使えなくなりました。新品は一回も使用せずに壊するケースが何も数件出てます。だからまあ、これは、電気のこの機械のことを分かってないから、こういった形になるもんですから、その説明をちょっとさせてもらうと、電気のこれからですね、ポータブル電源の比較はもう今で終わりなんですが、今後皆さんのためにですね、電気の仕組みについて、ちょっと理科の時間で眠くなるかもしれませんけど、そこについてのお話をしたいと思います。もっと使って、電気を賢く使おう。スマートなものですね。もうこれ覚えてもらうしかないですけども、電池っていうのはバッテリーのことですね。さっきのこのバケツみたいなものです。で、蓄電器。これはバケツに電気を入れる。これバケツじゃないので。まあ、蓄電池とかです。バッテリーに電気を蓄えるものを充電器って言います。充電器。これを AC コンセントからバッテリー DC につなげるものということ。で、発電機っていうのは電気を生むもの、発するものですね。生むものを発電機って言います。ソーラー発電とか原子力発電とか風力発電とかいうのは電気を生むものです。で、インバーター、これから出ますけど、インバーターっていうのは、まあ、こういったものなんですが、直流を交流に変換する装置。で、今度コンバーターとか、これアダプターとかよく言いますけど、交流を直流に変えるもの。よくノートパソコンとかに、使っているもありますよね。その辺のノートパソコンの、アダプターってあるじゃないですか。こういうのはコンバーター、まあ、変換器っていう形で使ってます。まあ、これももうちょっと覚える必要ないけども、とにかく覚えてもらいたいのは、電池には一次電池、一回限りの乾電池みたいな一次電池と二次電池っていうのがありますよ。二次電池っていうのは、繰り返し使えるものですよっていうことです。次。この、リチウムイオン電池。まず一種類目ですね。説明するんだけど、リチウムイオン電池は、携帯電話とか人工呼吸器、先ほどのポータブル電源も全てリチウムイオン電池が入ってます。まあ、基本的に二次電池で 3.7 ボルトのもの、この缶で1個は1個3.7ボルト、3.7ボルトのがたくさん入ってるっていう感じです。で、メリットとしてはとてもコンパクトで小さくできて、繰り返しも何回も使えるっていうことがあるんですが、デメリットが2つあります。1つは、過充電には耐えられない。要するに、たくさん充電しすぎると爆発したりとか、燃えたりします。で、もう一つ、さっきの知らない、意外と皆さんが知らないのは、何もしない状態で置いてってですね、放置すると、放電ということで、どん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 バッテリーが減ってきます。で、減ってきてですね、ゼロの状態を放置すると、先ほどの新品を一回も使わないで壊れずっていうパターン、状態になるというのが、このリチウムイオン電池の特徴です。だから、ポータブル電源を買ったとしても、災害の時に、台風の時使いますっていうことで、こう、普段使わないと、いざ使う時には、使えないっていうことで、8万円がパーというふうになりますので、リチウム電池っていうのは、取り扱いが注意っていうことになります。で、次ですね。この、急速充電の懸念ということで、ある程度までは急速充電して、満タンまでは低速で、っていうのが電池長持ちですよと。よく皆さん iPhone とかでも使って充電するときに、これコンセント差し込んだら、夜中の3時まで、ので充電しますっていうのがあるんだと思うんですが、最初のこの80%ぐらいまではバーっていること入れることできるんですが、もう同じような感じで入れちゃうとですね、溢れてしまう。要するにバケツにバーって水を入れてるけども、最後に満タンのぐらいと溢れてしまうので、これ壊れやすいんですね。で、また熱もリチウムイオン電池でこうスマホとかも充電使ったり、充電するとき熱持ちますよね。これ45度を超えると劣化しやすいっていうのがあるので、それで、熱が出るやつの場合は、ファンで回してですね、熱を冷まそうということで、ものすごい音がしたりとかするっていうことになります。で、リチウムイオン電池の劣化の条件ということで、これは、ネットから、引用してるんですが、満タンに、
近いほど劣化が進む。あの、電池のリチウムイオン電池の残用量が 50% が劣化は少ないです。小です。75% になると中ぐらいは劣化しますよと。僕もスマホいつも 100% 満タンなんですが、満タンにしてると劣化は早いですよって言ってます。僕、あの、小児のお家に行ってるときに、常に満タン差しっぱなしにしときましょう。っていうのは、災害起きたとき、いつ災害起きるかわからないから、あの、差しっぱなしがいいですよって言ってるんですけども、リチウムイオン電池のことを考えたら、満タンは劣化が早くなりますっていうことです。で、また温度ですね。低いと劣化は少ないですけど、高温になると劣化は激しいです。まあ、45度以上を超えると劣化は激しいですと。で、今度は、の年数ですね。4年ぐらいしてくると、どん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 劣化は、このスマホとかも使って皆さん分かると思いますけども、どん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 残用量は減ってきますよということになります。で、今度ですね、リチウムイオン電池じゃなくて、ニッケル水素は、これはこれちょっとあんまり分からないと思うんだけども、この、なんていうかな、手回しの、なんだっけ、手回しラジオとか、リモコンとか、この辺で使われてるんですけど、ニッケル水素、エネボルタとか言うんですが、乾電池と同じ大きさで使えて、これはですね、リチウムイオン電池みたいにこうやって少しずつ減っていかないんですよ。2、3年は持つんじゃないかな。充電満タンにしといて、いざ使おうと思ってもゼロになってない、壊れないっていうのがニッケル水素電池です。ところがまあ、ポータブル電源とこれ使われてないですね。で、今日ちょっとお話しさせてもらいたいのは、鉛電池。まあ、カーバッテリーとよく言ってますけど、これはまあ、車なんか使われてますっていうのがありますし、まあ、東北大震災とか大地震が起きたりとか台風が近づきますよって言ったら、乾電池はすぐ売り切れます。ところが、このカーバッテリーは、まあ、ホームセンターとかカー用品、オートバックスさんとか、そういったイエローハットさんとか、こう、カー用品コーナーで売ってますから、それが、あると電池だから、それを覚えるといいですよってこと。ただデメリットとしては硫酸が入ってて、充電の時に、充電する、使う時には出ないんですが、急速充電するときに水素が出ます。だからこれ取り扱いが注意ということでありますけども、まあこれの今日説明も実際やってみます。で電気の話なんですが、交流、もうこれ覚えてくださいね。プラスに来て、マイナスに来て、プラスに来て、マイナス来てっていうのがあります。これは家庭用のコンセントは交流で、これ交流になってます。交流、ピーンって交流ですね。プラスとマイナスがある。だから家庭用のコンセントって、この、なんていうの？プラスとマイナス考えないで差し込みますよね。穴でこうやって2つ出しても大丈夫なのは、プラスとマイナスが交互にいってるから大丈夫っていうこと。で、これ、なんでこんなことするかっていうと、延長コードを伸ばせば伸ばすほど、ホースを長くすれば長くするほど、さっき言ってたらちょろちょろしか出なくなる。電圧っていうのが減っていくんですよ。なので、発電所からは、もう2万ボルトとかあるんだけど、20万ボルトにして、まあ、変電所とか、この電線とかは何万ボルトなんですね。で、家庭用コンセント、家庭用に来たら、この100ボルトまで落として使えると。だ国土が広いヨーロッパとか中国なんかは200ボルトという形になってます。はい、直流。直流っていうのはまっすぐですね。まっすぐです。直流はその字の通り。パソコンとか、実はそうそう、携帯電話も、ビデオカメラも、スマホも、人工呼吸器も、テレビも、すべてパソコンも、中は全部直流で動いてます。で、それで直流で動きますけど、この中身は、このね、アダプターかけ、つなげると思いますけど、19ボルトとか24ボルトで動いてます。で、さっきの車のバッテリー、カーバッテリーとか鉛電池は、あと車のシガーのソケットがありますよね。これは12ボルトです。もう覚えてください。12ボルト。で、あと USB 電源ってありますよね。USB は5ボルトです。まあ、安い、このシガーでやるもので安いのは5ボルトいかないところもあるんですけども、まあ、このアダプターで5ボルトです。で、リチウムイオン電池って先ほどのポータブル電源とか使ってるリチウムイオン電池は 3.7 ボルトです。あと乾電池って普通の皆さんが使ってる乾電池は 1.5 ボルト。
もうこれ覚えるんだけどですね、もうニッケル水素は 1.2 ボルトっていう形でもう覚えてください。はい、ここから応用という形で覚えた内容がどうなるかってなんですが、直流、あ、コンセントから家電へということで、コンセントは100ボルトの交流です。で、このアダプターを使って、直流に使って吸引器とかスマホとかを変換しています。で、よくこの、スマホのこのアダプターとかありますよね。これもコンセントこう100ボルトの交流を5ボルトの直流に変換しているものっていう風になります。スマホとかは USB でありますから5ボルトが欲しいので、こういったアダプターを使ってやります。覚えてほしいのは交流を直流に変換して普段は使ってますよっていうことです。ところがスマホなど の充電は直流直流がいいですよっていうことなんですけども、もし車のシガーとかのもしね12ボルトのものがありますけど、こういった変換器がありますけど、これ直流直流で充電すればこともできますよ。で、さらに、熱持つことがないので、先ほど の, スマホのこういったあの充電器とかいうのはだんだん充電してると熱くなるじゃないですか。ところがこれは効率が悪いんですね。熱効率が悪いので、この直流直流の場合は変換してないので、変換が少ないので、あの 熱で奪われることがないです。だから電池が長持ちします。なのでできたら直流直流がいいです。後で実演しますけどね、これの話になります。で、今度は、鉛電池の種類なんですけども、この蓋付きのものと蓋なしのものが、あとまたディープサイクルっていうのがあるんですが、この蓋付きのものは蓋が付いてるからですね、急速充電に対応できます。なぜかというと、急速充電するときには水素がこう出ますから、蓋を開けて水素を逃がす必要がある。普段は僕らは車運転しながら走らせてるときに、バッテリーには充電してるんですが、ゆっくり充電、少しずつ充電する分には水素が出ないので、だから車は爆発しないですよね。なので蓋はいらないということになりますけど、まあ災害のときに車からバッテリーを充電したいときには急速充電できるこの蓋付きのがいいと、安くて。ところがあんまり長持ちしないというデメリットもあります。なので繰り返しができるようなディープサイクル、右側のですね、ディープサイクルのものがいいんですけども、これは急速充電できないし、けども、あと高いというデメリットはあるんですけども、長持ちするということがあるので、お金がある人はこのディープサイクルの方が、余裕がある人はディープサイクルの方がいいと思います。で、まあ、バッテリーには2種類あって、12V 用と、鉛バッテリー、鉛充電、電池には 12V、24V がありますから、まあ、市販の普通のもの、12V 用のものを買ってください。これ、なんでこれ言うかというと、じゃあ、ホームセンター行ってちょっと買ってこうって言ったときに、ちょうど 12V と 24V が並んで置かれてるんで、間違えて 24V を買う可能性もあるから、必ず 12V 用を選んでくださいということです。はい。今度、インバーターの種類なんです。ここも重要なポイントなんですが、インバーター、このインバーターは直流を交流に変えるものです。この車のバッテリー、鉛電池のバッテリーは直流 12V なんですが、この加湿器とか吸引器とか使いたいですね。交流を使いたい。直流を交流に変えるのがインバーターです。後で実演しますけどね。このインバーターには、区形波っていうこのなんちゃって交流っていうのと、制限波っていうとこう波が、綺麗な波がある、家庭のコンセントみたいのが制限波です。ところがホームセンターで売ってるのはですね、だいたいこの区形波しか売ってません。制限波を売ってるところはないですね。これだからネットで Amazon とか楽天とかで購入しないといけないです。まあ直接メーカーから買う購入っていうのもありますけども、まあ、そういったもので買わないといけないっていうふうになります。あと、ちなみに先ほどのポータブル電源紹介したものは全て制限波のインバーターが入っております。発電機も、僕らが太陽事業でやっている発電機も全て制限波の、交流で出ている。はい。今度このカーバッテリーの車の鉛電池をですね、充電する方法なんですが、停電してない場合は、コンセントが生きている場合はその充電器っていうのを使って充電することができます。
ところが停電して充電ができない、コンセントが使えない場合には車が発電機になります。車をエンジンかけてボンネット開けてですね、このブースターケーブルでつなぐことで急速充電ができると。だからこの時は蓋付きのものでやらないといけない。であとはまた発電機があればそれから充電できます。充電器つなげたりとかですね。あとソーラー発電とかも で充電することもできます。はい。おさらいです。交流をバッテリーにつなげるときには充電器が必要です。交流を直流に変換するのが充電器です。で、直流の電池に、貯めます。電池を貯めます。で、電池は直流です。で、それを、家庭用の機械とか使うときには、インバーターというので、直流を交流に変える必要があります。おさらいなんですが、実はポータブル電源の中には、充電器と電池とインバーターがすべてワンパッケージに入っていると。だから便利で使い勝手がいいということなんですよ。まあ、逆に言うと、さっきの電池がですね、劣化して壊れたら、これ全部取り替えないといけないっていうのがあるので、まあ、そこが先ほどの、まあ、新しい機械が出てましたけど、まあ、従来のものはこれがポイントなんだけども、ただ、この原理として、充電器と電池とインバーターが入ってますよ。それも制限波のが入ってますよっていうのを覚えてください。はい。ここまでで、電気の仕組みは終わりになります。では、これからですね、実演をしていきたいんですが、